富んだ海岸線を有し、山間部にはみかん畑が広がる大村湾エリア。大村湾沿岸で広く栽培されている生き力みかん、温州みかんの祖となった甘味に優れた歴史ある品種です。普通のみかんより薄皮で糖度が高いことで有名なみかんです。多良見町の大村湾沿いを走る国道207号線はオレンジロードと呼ばれ、絶好のドライブコースです。春になると美しい桜並木がドライバーの目を楽しませてくれます。多良見町の最西端に位置する標高451メートルの琴ノ尾岳山頂にある琴ノ尾公園。眺めの美しいデートスポットとして人気です。曲がりくねった海岸線とみかん畑、そして古の道長崎街道が通るこのエリアは、長崎市と長与町に隣接する交通の要所でもあります。